みんな、こんにちは。サイエンスエンターテイナーの五十嵐美希です。さあ、皆さん、ここにたくさんのお野菜があります。お野菜みんな食べてますか？今日はこの野菜たちが植物のどの部分なのかを解明していきます。大人の人も間違えちゃうようなお野菜も登場しますので、ぜひ予想しながら見てみてください。それでは、レッツサイエンス！こちらは、トマトです。トマトがどんな風にできているかというと、こうなっています。土の中にある白いもじゃもじゃは根です。そこから緑の茎が伸びて、葉がたくさんついていますよね。そして上の方にある黄色いのが花です。トマトのお花ってこんな形をしているんですね。そしてお花が成長すると丸い実ができます。それがこのトマトです。植物の体は根、葉、茎からできています。そして多くの植物は花を咲かせて実をつけます。ではここにある身近な野菜や果物は植物の根、葉、茎、花、実、どの部分なんでしょうか？では問題です。この中のよく食べる部分で実の部分なのはどれでしょう？全部選んでください。何このポーズ。実の部分はこちらです。まずはさっきご紹介したトマト、そしてナッツエンドウ、ピーマン、アボカド、甘い。はい、かぼちゃ、リンゴ、バナナ、みかん、オレンジ。普段、実の部分を食べているものはたくさんありますね。ただ、こっち側のものは実の部分じゃない場所を食べているということなんですね。さあ、どの部分を食べているんでしょうか？では問題。このブロッコリーの食べているつぶつぶの部分はどの部分でしょう？実ではないので、根、葉、茎、花のどれかですね。つぶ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 。さあ、ブロッコリーのこのつぶつぶは実は花のつぼみです。ちなみに咲くとこんな感じです。ちょっと菜の花みたいですよね。さて、この中でもう一つ花の部分が残っています。さあ、どれでしょう？正解は？みょうがです。みょうがは生姜の仲間で、日本では古くから食べられていますが、日本でしか食べられていないという野菜の一つです。独特の風味がありますので、まだ食べたことないというお友達もいるかもしれません。みょうがは土からこんな風に生えています。こちら、ちなみに私たちが食べているこれは花が咲く前のつぼみなんです。花が咲くとこんな感じです。この花も食べられるんですよ。では切って中を見てみましょう。このように何層にもなっていますね。とっても綺麗ですね。幸せ。おいしそう。さてと、残りは根、葉、茎ですね。ということで次はこの中で
葉の部分なのはどれでしょうか。全部選んでください。正解は今ここにある中ですと、キャベツ、チンゲン菜、ほうれん草からの玉ねぎです。ではキャベツを切ります。この三角形のところが茎です。そしてその茎からこのようにたくさん葉っぱが生えています。次はほうれん草です。ここは、まあ、葉っぱですよね。じゃあ茎どこなのかというと、これかなって思いがちなんですが、実は茎はすごくちっちゃくて、このちょうど葉を束ねてるこの部分ですね。そしてここよりも下のちょっと赤っぽくなってるとこ、ここが根です。ね。では今まで葉っぱの感じなんか分かってきましたよね。では玉ねぎを切って見てみましょう。こいつ、さあ見てください。この、ちょっと硬かったこの部分が茎、そしてそこからこのように葉がヒュンとね生えてます。今まで見てきた野菜とちょっと似ていますよね。はい、さあ残りは茎と根です。ではここからちょっと難しいですが、茎はどれでしょうか。この中で3つあります。3つ、どれ。タイミングわからない。正解、まず1つ目わかりやすいのがこのアスパラガスです。アスパラガスはこんな風にニョキニョキと生えてきて、葉っぱが出て花を咲かせます。2つ目はダダン、レンコンです。断面はこんな感じですね。レンコンは水分をたっぷりと含んだ田んぼの中で育ちます。こんな葉っぱを出して花を咲かせます。お水の上に咲いているこの花はハスというんですが、見たことありますか。このハスの地下はこんな感じになっています。ニョロニョロと生えているところが根、そこをつないでいるところが地下にある茎で、私たちはその部分を食べています。泥の中で育つハスは直接空気に触れることができません。そこで茎の中にある穴を通って空気を送っているのだそうです。そして最後の茎はじゃがいもです。実はじゃがいもは茎に栄養を溜め込んだ部分なんです。なんとびっくりですよね。これは別の動画でも紹介しているので、ぜひご覧ください。そして残ったのが根ですね。ね、大根、人参、さつまいも、ごぼうですね。なんかうざいですね。よく見るとちょろちょろと出てますよね。ちょろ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 。これを、あ、ちょろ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 出てますね。この小さい根を側根、そして大きい部分を
手根と言います。大根もよく見てみると側根が、まあ、ここら辺で終わってこの上はツルツルしてますね。この部分が茎なんです。なんだってね、はい、ということで今日のまとめ、植物は葉、根、茎、そして花を咲かせて実をつけるものもあります。皆さんが普段食べている果物や野菜はどの部分だったのか、ちょっと意外なものもあったのではないかなと思います。今回実と紹介した野菜や果物の中でも種なのか果実なのかそれ以外なのかでさらに分けることもできます。実の中でもいちごやりんごは面白い特徴がありますので興味が湧いたらぜひ調べてみてください。さらにイチジクはとっても不思議な植物なので調べてみるのにとってもおすすめです。ぜひそれぞれの季節になったら野菜や果物を観察しながら料理をしたり味わったりして旬を楽しんでください。この動画がためになったよ、面白かったよという人はグッドボタンとチャンネル登録をお願いします。それではまたお会いしましょう。バイバーイ。